すいません、休憩入るんでまかない作ってもらっていいですか。分かった。このシャリ切ってからな。早く休憩行きたいんで急いでもらっていいですか。分かった。何食べたい？ヘルシーメニューでお願いします。分かった。すぐ作るわ。はい、できたよ。休憩いっといて。うわ、うまそう。豆腐ナゲットやけど、これヘルシーやからバクバク食べてまうな。俺のな胃袋ゲットしに来てるやん、ナゲットだけにね。それにしてもコーラの注ぎ方上手。なんで上やねん。